いや、頭はできるヤクザだな。ちょっとなんかもう逆に評価上がってきたもん。これでお前も羽村の頭の本物のヤクザになったな。あとピンク尾崎優秀な右腕。ああ、すげえ小賢しいやつなんだけど、仕事のできるやつとして評価が上がってくる。それはお前がやったわけじゃない。ああ、だが俺はその前には町中歩いて赤鼻の居場所を聞き込んでた。そして奴を撃った銃には俺の指紋、頭の指紋もついてるからな。旗から見りゃ言い訳できない状況が揃ってる確かにそうかもな。状況から警察は東を疑った可能性が高い。俺の顔悪くなったって言ってたよな。実際俺もそう思ってた。なあ、今の話をおやすさんに言ったら頭を押さえられたりは。無理だろう。無駄だ。ああ。親父にはもう頭を止める力はねえ。本人も言ってた通りね。事情を伝えたとこであの人を困らせるだけだ。そうだろうな。東もそれが分かってたからずっと一人で飲み込んでた。そっか、そういうことなんだな。俺先に帰るよ、海藤さん。え、うん、二人きりにしてあげようとしてる。話があんだろ急に邪魔しちゃ悪いもんな。ボコボコにしといてボコボコにしといて気ぃ利かせた急にそれ酒か、うん、やめとけよ、怪我してんだから。あの矢神が嫌いだすあ、やつは俺よりずっと前から兄貴とつるんでた。極道でもねえのに親父からも一目置かれて、まあ面白くねえ野郎でしたよ。東、お前ターボーの父親の話知ってるか。あ、知らない。さあね、何かあるんですか。知らないよこっちも。あいつがガキの頃は武道の手ほどきなんかもしてくれたらしい。へえいい親だったんだろうな。そして弁護士でもあった。そうなんだ。へえ、それが弁護士やる理由なのか。ターボーが15になった頃だ。うん、親父さんはある殺しを弁護して執行猶予付きの実質無罪を勝ち取った。うん、だがな、それを被害者遺族の一人が恨みに思ったんだ。うわ、嫌な仕事だな弁護士って。ターボーの両親は包丁でめった刺しにされたらしい。うわ、その頃ターボーは仕事ばかりの親に反抗期を迎えててよ。襲撃の時はダチの家を泊まり歩いてた。はあ、もしあいつがうちにいたらその暴漢を取り押さえられてたかもな。誰も死なずに済んだかもしれない。それが弁護士八神隆之のルーツの一つになってるんだろうな。八神の親殺した犯人はどうなったんです。現場の奥で首吊ってたってよ。うわ、一つも救いのねえ事件だった。そうだな。いっぺんに親を亡くした後、ターボーは親類の手も振り払ってカムロ町に出てきた。年をごまかしてテンダーで働いてたんだ。ああ、その頃か、働いてたのは。なるほど、テンダーで。じゃあその頃ですか、野郎と兄貴が会ったのは野郎って言うな。 あいつは嫉妬を隠せ。俺が店で偉そうにしてたのが気に食わなかったんだと。ほう、当時は俺だってまだ駆け出しだ。二人の出会いの話。それでもヤクザ相手に15かそこらのガキが喧嘩ふっかけてきやがった。マジかよ、血の気多いな、やっぱ本当に生地腕に覚えがあったんでしょうねその花へし折ってやったぜ。ただあいつはそれ以来何度やられようが負けを認めようとしなかった。てめえの痛みを一言みてえに冷めた目で見てたっつうか。でもある日それを
どういうわけか松金の親父が気に入った。ほう。するとターボもだんだん親父の言うことだけは聞くようになってった。もともとあいつはヤクザにしかなれねえ俺らとは出来が違ったんだ。そっから勉強して司法試験受かるんでしょ。親父もそこを見込んで谷町を買って出たんじゃねえか。はあ。ターボもそれに応えて司法試験まで通っちまった。なるほどね。そこがまた気に食わなかったんですよ俺らは。それはもう妬みだろうが。取り返しのつかないしくじりをした。ああ、この事件ね。もう終わった人間じゃないですか、ヤガミは。なのに、兄貴も、親父も、なんであんな奴と。それ言ったら、破門にされた元極道も似たような。ああ、そうだな。カムロ町じゃ珍しくもね。ここはその手の人間が最後に行き着く町でもある。あいつも俺もこの町で育った。他に行き場なんかねえ。だから羽村の頭といくら勝ち合おうが、俺らは俺らの流儀で行くだけだ。兄貴、いや、いいバディだな。今の俺には頭の命令が絶対です。でも、もし兄貴たちを殺せとでも言われたら。立ちって言ってくれんだ。精一杯あがいてみせます。兄貴じゃなくて兄貴たちか。その気持ちだけで十分だ。東はなんか頭の動向を探るためのいい内通者になったりせん？ねえ、なんか二重スパイっていうのともちょっと違うかな。でもね、なんかそういうので役に立つことがあるかもしんないね。東がある程度こっち側に気持ちが動いてるっていうのは。じゃあこれで3章終わりか。このまま4章に入ってみようかな。セーブして。モグラを追う矢神たちに松金組の包囲網が狭まっている。ここはずっと源田所長なんだな。1年前、海東の波紋をきっかけに塗り替えられた松金組内部の勢力図。しかしチャプター3では全然頭出てこなかったな。全ては仕組まれていた。回想シーンでしか。裏社会の掟に翻弄されるカムロ町の男たち。今何してんだろうな。いつかその流れに一矢報いようと彼らはあがき続ける。東の秘密を全部知ったし、実質引き込んだようなもんだよな。役に立ってくれるといいけど。で、チャプター4、ジャック・イン・ザ・ボックス。なんかサブタイトルの付け方がだいぶ違うな、龍が如くとは。あのゲーセンの、頭か。おいおいおい、どうしたそのジャージなあ東よ、それ私服か。お前なんで仕事手抜いてんのかな。日曜日の頭そんな感じなの。自分はそんな。ならなんでまだターボがうろちょろしてんだよ。てめえがなってねえから舐められてんだろうが。うわ、ピンク尾崎、頭の右腕。やっぱ好きあらば殺そうとはしてんだね、今でも。八神たちのことを。へい。なんだこいつは。やっぱあの頭がいるとよ、事務所が窮屈でいけねえぜ。やっぱ嫌われてんだなあいつ。ずっとうだうだ機嫌悪いし、ダッセージャージ着てるしな。なんだなんだ、え、なに、死ねえ。なんでそいつが。いや、そいつ誰なんだよそいつ。一般人も無差別なの。おい、何やってけ。
聞いた。え、事務所の目の前だぞこれ、松金組の目の前でわざわざこんなん、これヤクザか。あっちも松金組の組員なら誰でもよかったのかな。ちょっと流れ玉一般人にも当たっちゃったけど。松金組事務所前で銃撃、一人死亡か。死んだのは栗本って組のフルカムだ。ほう。流れ玉で肩着にも怪我人が出てる。 あれはただの流れ玉か、やっぱり。いや、お前は知らねえかもな。別に目立つやつじゃなかった。うん。犯人は自称会社員、その場で現行犯逮捕。そいつは強霊会の送り込んだ鉄砲玉だ。やっぱりな。間違いないのか。ああ。昨夜東から聞いたんだな。ヤクザ同士か、お東。この間俺らに銃向けてたあいつは早速スパイやってくれてる。そう言ってやるなよ。助かるわ。あいつの話じゃ犯人は栗本の体にまず弾を4発。いいスパイ手に入れたな。とどめに両目を撃ち抜いた。両目。目を。要するに強霊界からモグラへの報復だ。そうだろうな。だがこうなると松金組どころか東城会本家も黙ってねえ。強霊界との報復合戦になるか。ああ、今のカムロ町は相当やべえぞ。東もそう言ってた。わざわざ事務所の目の前でだもんな。そりゃ戦争だろう。え、でも別にこれ聞いても矢神たちができることって何もないよな。でもなんかメインストーリー東に会うになってる。強霊界がモグラの剣で松金組に報復に出た。いつ戦争が起こってもおかしくない。ちょっと町の様子を探ってみるか。まあでもカムロ町で仕事してる以上無関係ではないか。町で戦争なんて起こったら。昨夜銃撃の時は東も事務所にいたらしい。ああ、叱られてたもんな。あいつんとこならまた何か情報が入ってきてるかもな。えげつない説教食らってたもんな。腹パンされて仕事増えたりもしてるかな、新しいチャプターになって。あ、今んとこないか。そうか、町の評判上げなきゃいけなかったりとかもすんだもんな。町の評判を上げるには町中にいるフレンドとのイベントをこなさなきゃいけなかったりとかするんだけど、やることいっぱいやるぜ。で、あれ今料理ないの。あー、なんだ、富岡さんの料理食いたかったのに。ちょっと前はなんか冷蔵庫調べられる状態になってたんだよね、前のチャプターで。なんかどっかのタイミングで事務所に戻ってきたらやろうと思ってたんだけど。悔しいぜ、俺悔しいよ。富岡さんの料理食いたかったよ。じゃあしょうがねえから東に会いに行くか。あ、なんだ、星野くんからか。星野？源田法律事務所の若造だよな。ビデオ通話か。もしもし。あ、普通の電話だった。やっぱ別にビデオ通話が必須なわけじゃないよな。なんでわざわざいつもビデオ通話でかけてくんだ、海藤さん。矢上ですが。矢上さん。普通の電話もできんじゃねえか。矢上さん、助けてください。ん、星野くんどうしたんだ。事件なんです。源田法律事務所で。事務所で。え、事件だって。とにかく大変なんです、助けてください。ああ、わかった、すぐに向かう。ちょっともうちょっと概要を聞かせてくれてもいいんじゃねえの。まあそんだけ緊急なのか。これはさすがに向かってやるか。しかしまあいろいろやりたいことあるんだけどね。よし、来たぜ星。無事か。新谷先生が調子こいてんなら閉めてやろうか。星、一体何が。ん、なんかしょうもない気配すんな。通報者が正座させられてるもん。は？真冬さんいいんじゃん、よく見たら。あなたがやったんでしょ。はあ、だから違うんですって。素直に拍手をなさい。すっごい詰められてる。おい、矢上さん。矢上さん、来てくれたんですね。矢上くん。矢上くん。真冬まで。なあ星野くん、事件でどういうことなんだ。見ての通り、沙織さんと真冬さんに容疑者として尋問されてる最中なんです。じゃあお前が悪いんじゃねえのか。容疑者って、星野くん、どういうことだ。完全に冤罪なんですよ。矢上呼ぶ必要あったか。とりあえず事情を聞いてみるか。え、まあとりあえず星野の容疑
まあ、なぜ真冬がも気になるけど、星野の容疑は？なあ星野くん、一体沙織さんに何をしたんだ？何もしてませんよ。問題はケーキなんです。ケーキ？ん？どういうこと？沙織さんが冷蔵庫に保存しておいたケーキを僕が食べたって疑われてるんです。沙織さんもどら焼き勝手に食べたでしょうが。沙織さんだって前科者でしょうが。それだったらただのケーキじゃありません。後藤ガトーの生ケーキです。ちょっとよくわかんないですけど、あれは何時間も並んで買った超レアものなんです。あのどら焼きもレアもんだったんだぞ。チンピラにカツアゲされそうになったんだから。え？は？容疑ってそんなことかよ。終わった。なぜ真冬が？ところでなんで真冬がいるんだ？今回の事件と関係あるのか？たまたま仕事で用があったの。サナさんと今いい感じなの嗅ぎつけられたから。19歳の女の子といい感じになってるからな今。それで事件に遭遇したと。うん、うん、なんか突然沙織が騒ぎ出して。話を聞いたら確かに星野くんが犯人としか思えない状況だったから。新谷先生とかじゃねえの？他にも容疑者いるんじゃないの？事務所内での出来事なら。だから真冬には検事として立ち会ってもらってるの。検事って法廷じゃあるまいし。じゃあこれ星野くんの弁護しなきゃいけないの？弁護士として。なあ、まあ、弁護士じゃないんだけど、そもそもなんで星野くんが疑われてるんだ？星野くんだけなんです、ケーキのことを知っていたの。確かに自慢されて知ってましたけど、自慢してたんだ。沙織さんが可愛い。だからって犯人扱いはひどいですよ。まあでも知ってなくても冷蔵庫を開けたら入ってるんだから、別に他の人間だって容疑者にはなりうるよね。源田所長だって、新谷先生だって。ちなみに最後ケーキが目撃されたのはいつ？昨晩20時頃。なんでこんな本格的な推理みたいなこと始めなきゃいけねえんだよ。20時頃私が帰る時には間違いなく冷蔵庫の中にありました。僕はその後22時までずっと事務所にいましたけど誰も来ていません。はあ、22時まで誰も来てない。星野くんが犯人でないとすると22時から、まあ事件発覚は今日なんだもんね。だ22時から今朝までの間、深夜の間に食べられた可能性もある。事務所の鍵は間違いなく閉めた。はい、だいたいね、星野くんなんてむしろ沙織さんに自慢されたっていう話があるから逆に違うでしょ。そんな恐ろしいことするわけないじゃん。まともな人間なら。はい、間違いなく閉めました。新谷だよ、どうせ。事務所に誰かが侵入した形跡もないし、部外者の犯行って線はないはずよ。もう沙織さんだって弁護士だもんな。なるほど。ちなみに今朝事務所にいたのは源田先生が僕より先に来てました。ほら、容疑者だよ。先生だって所長だって。ただ僕が来てすぐに事務所を出て行って、その後真冬さんが来ました。真冬さん犯人じゃねえだろうな。そうか、この人も容疑者か。じゃあで、その後に沙織さんが来たんだもんね。最後に沙織さんが来ましたって言ってる。その時に気づいたんです、私のケーキがなくなってることに。星野の。いや、しょうもねえ。どうでもいい。勝手にやっててくれ。なんでこんなのに巻き込まれなきゃいけねえんだよ。だとすると源田先生が一人の時ケーキを食べた可能性あるよ。十分ありますよ。それどころか源田先生と真冬の共犯の可能性すらあるよ。可能性だけで言えばね。いえ、源田先生は筋金入りの和菓子好きです。普段は洋菓子なんて全然食べません。だからってそういう問題なのか。まあ動機が弱いってことかもしれないが。ねえ、星野くん、もう素直に白状した方がいいんじゃない？ほら、なんかちょっとあっち側に立ってんの怪しいもの。真冬さん。はあ？ひどい。真冬さんまで僕はやってませんって。星野くん、罪を認めないのならば重い処罰を受けてもらう必要がありますね。重い処罰とは？異議あり。貯めるな。何言い出すのかと思ったら、そういう真冬さんだって怪しいはずです。そうだよな。俺はちょっと真冬さん疑ってるよ。てか異議ありって突然何言ってんのよ。ね、星野くん、どういうことか説明してくれる？今朝真冬さんが事務所に来た後、僕はトイレで15分ほど席を外しました。長いトイレだな。
その間に真冬さんならケーキを食べることができたはずです。はあ？なんで私が。そもそも根拠も証拠もないでしょ。ところが根拠はあるんです。え？え？僕はしっかりと聞きましたよ、朝あなたが事務所に来た時。お前一人で解決できるんだったらなんで矢神呼んだんだよ。お腹がグーッと鳴る音をね。弱い根拠が。え、聞こえてたの？いやまあこれを根拠にするのは弱いけど、逆も言えるよね。星野くんを容疑者とする根拠も弱いわけだから、同じくらい。これは両方ともグレーだから、星野くん一人を裁くことはまだできないはず。なんか真面目に考えんのアホらしいんですけど、朝食を抜いて腹が減ってたんじゃないですか。だからあなたは冷蔵庫の中を探り、偶然にもそこでケーキを見つけてしまった。お、筋書きができましたね。つい魔が差した。そうなんでしょ。はあ？そう、そんなわけないじゃない。だいたいお腹の音か証拠とかどうなのよ。矢神さん、いや、何矢神さん出番ですよ、急に振られた。ん？出番？もう帰りたいんだけど。僕の弁護をお願いします。このままだと僕、沙織さんに一生白い目で見られてしまいます。知らねえよ、代わりのケーキ買ってこい。まあ依頼ってことなら一仕事してみてもいいけど。お願いします。お願いします。仕方ない、とりあえず現場を調査してみるか。まずはケーキの包み紙がないかゴミ探しだな。サイドケース、沙織さんの。いや今ヤクザに狙われてんだけどな。真冬さん、あなたがやったんじゃないですか。あ、何も調べらんない真冬さんは。冷蔵庫を調べるね。え、この場合も猫いんのかな。猫外にいるか。あ、いるぞ猫。いた、そこにいる。怪しい。お、こんなところに猫がいるぞ。確実に今考えるべきことじゃないな。うわ、六方全書分厚。冷蔵庫ってどこ？ん？なんか今コントローラー振動したな。ここ？ん？あ？こんなの調べてどうすんだ？沙織さんの机よく整理されてるな。ま、沙織さんですから。僕の机はこの向かいにあるんですが、綺麗な机を前にすると気が引き締まりますよ。気が引き締まるね。それは綺麗な机が前にあるからじゃなくて、沙織さんの机が前にあるからだろ。どういう意味ですか。ま、星野くん、わかりやすいからね。星野くん、そういう感じなの？沙織さんに対して。もう矢神さん、からかわないでくださいよ。今する話じゃねえな。一応星野くんの机も調べとく。あの、別になんもないな。六方全書いっぱいあるな。そんないっぱい置いとくもの。新谷先生のデスク、源田所長のデスク、あ、別に調べらんないな。冷蔵庫って、ああ、ここか。給湯室のここ。この冷蔵庫にケーキが入っていたのか。おや？氷が溶けてるな。水を入れたばかりなのかな？ほう。え、それ何の材料に？いえ、寒いこの時期ですから氷は使ってないと思いますよ。昨日から誰かが使ってるところ僕も見ていませんし。だとするとなぜ溶けてしまってるのか不自然だな。ちょっとどういうこと？あ、ちょっと証拠今見れないのか。今証拠整理したいけどな。ああ、とりあえず一通り調べるのが先か。で、あとはケーキの包み紙を探さないといけないんだよね。このゴミ箱は？ああ、空だな。ゴミ箱が空っぽみたいだな。普段なら溜まりまくってるのに。あ、普段なら溜まりまくってるのに処分したんだ。見つからないように。今朝ゴミ出しの日だったんです。あ、そのゴミ出し当番が怪しいってことにならんか。誰だったんだ今日のゴミ出し当番は。源田先生。先生所長。え、源田先生にも当番や。確かに当番やらせてんの。まあペナルティみたいなもんです。沙織さんの提案で。矢神さん、提案？源田先生、ゴミの分別とか適当すぎるから昨日ちょっと怒ったんです。ゴミを片付ける人の気持ちにもなってくださいって。そうしたら今度のゴミ当番はやるからって。そういうもんだから。源田先生相手によくも。矢神さん、いやこれはでもちょっと容疑者になりますよ所長。だって他のゴミ箱も空っぽでしたよ。源田先生ちゃんとゴミ当番してたようです。なるほど、星野くんありがとう。
空っぽのゴミ箱ね。ケーキの積み紙他の場所に捨てられてないですかね。台所とか洗ったままの容器がよく置きっぱなしになってますよ。なるほど、じゃあ台所も探してみようか。台所に他に調べるようなとこあったっけ。ここでしょ。怪しいな。なんか牛乳パックだらけだけど。これはさっきは調べられなかったのに調べられるようになってんな。ケーキの積み紙はなさそうだけど、これは牛乳パックか。ご丁寧に洗ってあるみたいだな。矢上さん、そりゃ沙織さんの牛乳パックですよ。こんなに飲むの。昨晩はなかったので今朝の掃除当番の人が片付けたんでしょうね。そういうのしっかりやらないと沙織さんに叱られますから。沙織さんが一番力持ってそうだな。3本分ある。多いな。一気に飲み干したんだろうか。そりゃないと思いますけど、何か事情があって捨てたのかな。これがどうつながるのかちょっと予想つかないな。これで全部操作した感じになったのかな。じゃあ調査をやめる。さあどうよ、つながったか。また正座させられてる。まだ確定してないのに。罪状。八神さん、捜査はもう大丈夫ですか。法廷みたいになってる。そういうことか。捜査はもう大丈夫ですか。でしたら審理を始めますが。え、真冬さんと戦うのか。ここで裁判を追っ始める気かよ。もちろんです。もちろんなの。真冬、いえ藤井健二も準備はよろしいですか。いいわ、私もとばっちり受けてるわけだし付き合ってあげる。お願いします。では被告人星野一成の審理を開始します。検察側藤井健二、冒頭陳述をお願いします。こんなとこで弁護士復帰することになるとはな。検察側としてはやはり星野くんが犯人であることを主張します。その根拠は、被告人はあなたにも犯行は可能だったと主張していますが。裁判長、検察側にはその主張に対して反論の準備があります。藤井健二、どういうことでしょうか。もし私が食べたとしたら、あるはずのものがないことになるのです。あ、何言ってんだ。矢上くん。そうだよね、矢上くん、あなたはその証拠を持っているはず。俺が。真冬が本当にケーキを食べたなら、あるはずのものがないか。え、わからんぞ。あ、そのあれか、空っぽのゴミ箱か。真冬が来た頃にはすでにゴミが捨てられてたってこと。そういうことを言いたいのかな。あとこれよくわかんねえんだよな。冷蔵庫の氷がなぜかすべて溶けていた。あ、星野くんの証言の文章が時系列わかりやすいけど、朝は源田所長が一番早く来ているって書いてあるから、多分その時にゴミ回収したんだよね、ゴミ箱のゴミとか。だからその後に来た真冬さんが食べたんだとしたら、どっかに包み紙があるはずってことだよね。ところが今はもうゴミ箱空っぽなので、やっぱ源田先生がやってんじゃねえのかな。この場合はこれを突きつければいいのかな。現場のゴミ箱にあるはずのゴミがなかった。たまたま今朝ゴミ出しの日だったからだろう。はいはい、源田先生が朝一番早く来てたんで、その時にゴミ出しをしてくれたみたいです。ということは、もしも真冬がケーキを食べた場合、空っぽのゴミ箱にゴミを捨てることになる。ところが空っぽだった。その場合は今もゴミ箱にケーキの包み紙が残されているはずなんだ。あ、確かに。でも包み紙は残されていなかった。だから私がケーキを食べたはずはないってこと。ポケットの中とかに入ってない。包み紙。見捨てみろ、ポケットの中。ちなみに他のゴミ箱も全て空っぽだったことは確認済みよ。なるほど、筋は通っていますね。いや、待ってくれ沙織さん、こっちにも反論がある。はい、弁護側の異議を認めます。ゴミがないのがおかしいってのは確かだが、ゴミなんて隠すことだってできるはずだ。そうだ、ポケットの中見せてみろ。異議あり。そう来ると思った、八神くん。ではここで検察側から新たな証拠品。何？新たな証拠品を提示したいと思います。ん？隠してやがったな。汚ねえよ検察ってやつは。いつも新たな証拠品だって。実は八神くんたちが部屋を調べているとき、私も独自に部屋を捜査していたのだけど、その時これが沙織の机の上の書類に紛れてるのを見つけたのよ。停電のお知らせ？
午前1時から午前9時って書いてあんな。夜中の間は電力止まってたってこと。ああ、だから氷溶けてたのか。停電のお知らせよ。え？そんなものが。あ！ってことは、冷蔵庫に入ってたケーキがダメになって、源田先生はただ捨てただけっていう可能性もあんのか。他のゴミと一緒に。そんなものが？停電のお知らせ。あ、牛乳とかもそういう理由で捨てたのか。昨晩停電があったようなの。午前1時から午前9時まで。そういえばその話、源田先生がしてましたね。事務所のみんなに注意してましたよ。物が傷むから冷蔵庫に何も入れるなって。あ、あ、じゃあお前のせいじゃねえか。大騒ぎしやがって。そういえばそうだった。起業ができて急いで帰ったからすっかり忘れてた。ん？ん？ってことは？そう。もしケーキが電源の落ちた冷蔵庫の中に一晩中あったなら傷んでいたはず。でも電源、冷蔵庫ってね、密閉されてるから電源落ちてても、閉まりっぱなしでさえあればある程度、低温維持するって言うけどね。まあでもとりあえず、ここではそういう話だね。ああ、電源が落ちてたなら傷んでたはず。冬だしね、しかも。冬とはいえ、今朝は珍しく暖かかったからね。でもそんなケーキを一口でも食べたらすぐにでも分かりそうじゃない？ええ、綺麗に平らげるまで気がつかないはずがない。だけど、実際はケーキは綺麗さっぱり消えていた。丸ごと先生が捨てたとかじゃなくて、源田所長が。ゴミ係の。つまり誰かが新鮮なケーキをペロリと平らげてしまった。ということよ。そしてそれが可能だったタイミングは一つに限られる。あ、停電前の夜ってことか。夜に事務所にいたのは星野くんだけなんだもんな。ケーキが傷んでしまった今朝ではなく、ケーキが傷む前の昨晩よ。あー、まさか。そのまさかよ。ケーキを食べることができたのは昨夜、最後まで一人で残っていた星野くん、あなたしかいないの。うるせえな。顔もうるせえ。そんな、真冬の言う通りだってするわけにはいかねえよな。一応弁護人だからね、今は。星野くんを守ってやらないと。意義あり。そのポーズいるか。意義あり。そのなるほどポーズ。矢上弁護士、反論があるのですか？はい。はい。結論を出すのはまだ早いと思います。もう一つの可能性があるのですから。源田所長でしょ？何ですって？冷蔵庫から消えたものはケーキだけではないはずだ。それを証明する証拠品がある。牛乳でしょ？牛乳！牛乳パック。だから、ゴミ捨て係だった源田所長が、事務所のみんなが、傷んだものを口にしないように気を利かせて牛乳もケーキも捨ててくれたと。そういうことになるんじゃないですか。沙織さんが冷蔵庫に入れていた牛乳が綺麗に洗われてまとめられていた。丁寧な仕事でね、牛乳パック解体して。つまり冷蔵庫からは牛乳も消えていたんだ。しかも3本もいっぺんに。沙織さんに掃除当番を押し付けられた源田先生がやったんだろう。それがどうしたというんですか。源田先生はなぜそんなことをしたんだろう。まだ残っていた牛乳3本をいっぺんに捨てるような真似を。確かに不思議ね。どういうことかしら。ここに来てある証拠品がその意味を説明してくれることになる。おいおい、腕錆びてねえな、矢上弁護士。ここで氷の話になるのかな。冷蔵庫の氷はなぜか全て溶けていただと思うんだけどな。いけ！それはこの証拠品だ。え、なんで、ごめんなさい。あれ、冷蔵庫が、ねえ、冷蔵庫の中が温度下がってたっていうことの証明になるかなって思ってこれ選んだんだけど。ねえ、氷が溶けるぐらい低温になってるってことは、ケーキや牛乳も傷んでるっていう、そういう話かなって思ったんだけど、これなのかな？停電があったっていう事実の話かな？これが証拠だ。停電のお知らせ？あの、矢上弁護士、どういうことでしょうか。当てるっぽいな。
停電にもかかわらず一晩中牛乳が冷蔵庫に入れっぱなしだったらどうなるだろうか。まあ痛むでしょうね。12月だし閉めっぱなしなら割と大丈夫だとは思うんだけどね。そしてその傷んだ牛乳を掃除当番の源田先生が見つけたとしたら、まあ捨てるでしょうね。あ、じゃあケーキも同じってことですよ。藤井健二、真冬はもう分かったみたいだな。なぜ冷蔵庫からケーキが消えてしまったのか。そう、沙織さんのケーキを食べた真犯人はいないってことだな。ここで被告人を裏切って星野くんって言ったら怒られちゃうのかな。星野くん、真犯人は君だ。え、なんでそうなるんですか。まだわからないのか。わからないんすよ。実は俺もまだよくわかってない。まあこれは遊び選択肢だな。うん、真犯人はいない。貯めるね。誰もケーキを食べていなかった。つまり犯人なんていなかったんだ。なんてこと。なんてことじゃねえよ。源田先生が傷んだケーキを捨てたってこと。ま、そういうこと。昨日は休養ができて急いで帰ったと言っていたが、そのせいで君は停電のことを忘れていたんだ。そして掃除当番を押し付けられた源田先生は傷んだケーキを見つけて捨ててあげた。全部私の早とちりってことね。めんどくせえことさせやがって。ああ、八神に真冬くんまで。どうしたんだ、揃いも揃って。で、今法廷なんで。部外者は外に出ててもらえますか。あ、源田先生。そういえば誰だ。冷蔵庫にケーキと牛乳入れっぱなしにしといたやつは。停電だから物入れんなってあれほど言っといただろ。しかもよりによって俺が掃除当番の時に生ゴミ捨てるのめんどくせえんだけどな。かわいそう。おう、沙織くん、そういえば昨夜こんなこと言ってたよな。ゴミを捨てる人の気持ちを。源田先生ちょっと攻撃的だ。面倒なこと押し付けられたから。ゴミを捨てる人の気持ちも分かってください。今朝沙織くんのゴミ捨ててるとき、その言葉身に染みたわ。ごめんなさい。なんじゃこれ。なんじゃこれ。本当にありがとうございました。八神さん、ありがとうございました。おかげで僕の疑いは晴れましたし、明日から1ヶ月沙織さんがそうした。そこそこ思います。沙織さんが掃除当番をしてくれることになりました。反省しています。これはお礼です。現金もらっちゃった。意外な形で弁護士に復帰することになったな。それにしてもびっくりしました。普段はあんなにしっかり者の沙織さんも甘いもののこととなると 目が曇るんですね。だってあそこのケーキずっと楽しみにしてたんだもん。昨日のうちに食べておかなきゃ。まあ気持ちはわかるが、弁護士としては目が曇っちまうのは感心しないな。精進します。それにしてもケーキで模擬裁判とは、法律事務所らしからぬ事件だったな。え、この話なんかに繋がったりすんのか。すっとヤクザの話に戻ったけど。